ライブはトゥルー、あなたは信じる巷に転がる都市伝説紹介チャンネル、どうも小雪です。アンバサダー東江です。はい、東江くん、実はですね、前回ピーターパンやったじゃないですか。はい、ピーターパンめちゃくちゃ反響が高くて、はい、意外と知らない人多かったんですって。あー、まあ確かにね、僕も全然知らなかったんで。そう、やっぱり原作ってものを読んでいなかったら、うんうん、表面上映ったもの、うん、映画とかアニメのものが真実と思い込んでしまうことって多分あると思うんですよね。そうですね。そういう意味では原作からもかけ離れた作品が他にもあるということで、はい、今日は他にも紹介していきます。何ですか今日は。今日ズバリ言いますよ。はい、白雪姫の登場人物全員ヤバいやつ。ん、どういうことですか。白雪姫の話は知ってますか。もちろんもちろん。はい、ちょっと簡単に教えてもらっていいですか。簡単に言うと、まあ、いじめられてるね、やつがおったんですよ、家に、うんうん、でおって、いじめられてて、で、女の子なんですけど、うん、そのお姉さんたちがおるんですね、うんうん、まあ、でも血は繋がってないお姉さんたちなんですよ、うんうんうん、で、その血の繋がってないお姉さんたちが、まあ、ちょっと私たちお城に行ってくるわ、嬉しい、あはははは、って言ってお城行くんですね、パーティーに、うんうんうん、で、シンデレラは、私も行きたいー。ちょ、シンデレラよ、それ白雪姫やから、今日。あれ白雪姫あ、間違えたわ。白雪姫はですね、これ皆さん、天然で間違えたとっても恥ずかしい感じで、じゃ カットしようよ、今の使います。白雪姫はね、はい、あのね、テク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 ね、森を歩いてるんですよ、女の子が、うん、で、小人に会いましたと、おお楽しいみたいになってるところに、すごい悪い魔女がね、世界で一番綺麗なのは誰って聞いた時に、白雪姫って鏡が答えよって、で白雪姫を逆恨みするんですね。で白雪姫をえいってやったら、あの白雪姫が永遠の眠りにつきまして、で永遠の眠りについたところをたまたま通りかかった王子がキスをして、二人は結ばれたっていう。大事なところ なくない毒リンゴとかさ。ああ、まあそれはカットしても大丈夫かなと。なるほど僕も昔絵本カルタみたいなやつで、はいはい、もう確かに覚えてるんですよ。 C から始まる言葉、うん、白雪姫、うん、王子様のキスで目を覚ますっていう項目だったんですよ。そうそうそう、まあ、そこはみんな覚えてると思うんだよね、はい、実は白雪姫ってちょっとめちゃくちゃ古くて、うん、みんなが覚えてる白雪姫って多分ディズニーの絵だと思うんだけど、うん、ディズニーの作品の中で一番最初に誕生した長編のフルカラーアニメーションなんだって。へぇ。で、白雪姫にも映画では表せなかった恐ろしい都市伝説があるんで、ちょっと紹介しますね。何ですか。まず、女王がやばい。ああ、マレフィセント。映画や絵本では、はい、ママ母である女王が、はいはい、鏡よ鏡、世界で一番美しいのは誰、もう有名ですよね、これね、うん、と聞いて鏡が白雪姫と答えてしまったから、はい、まあ、嫉妬に狂い殺人をまあ計画するわけですよ、うん、で、原作のグリム童話ではこの鏡のシーンはありません、うん、えないんです。これ有名だよね、このセリフね。これだって動機みたいなもんでしょ。そう、動機みたいなもん。ない、なくなったらもう殺されへんやん。しかもママ母ではなく実母、いたほんまもんのおかんやねん。恐ろしくない。なんで。そのお母さんが娘である白雪姫を憎み、はい、殺して肝臓を取ってくるように命令したりしてるんだって。はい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 。肝臓を食べて白雪姫の美しさを自分のものにしようとしてるということですね。なんで肝臓食べたら綺麗になると思ったんですかね。まあ、でも昔の人ってよくわかんないよね、その綺麗な人のさ、なんか心臓を食べたらとかさ、なんか永遠の命が手に入るとか、いろんなこと言われてるとか、確かにね、ちょっとそういうなんか最古的っていうか猟奇的なね、まあ、そういう動機がまああったんだって。で、その白雪姫の年齢なんだけど、はい、何歳ぐらいのイメージ。白雪姫ですか、うん、18ぐらいね、そのなんか思春期の女の子っていう感じじゃん、ね、そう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 、まあ日本では高校生ぐらいかな。そうですね、うん、じゃないんだよ。なんとね、はい、7歳。7歳。はい、原作では7歳で城を追い出されてるのね。それって児童虐待もいいところでしょ。そうそう、今やったら問題になりまくりますね。相当問題ですね。7歳の子はまあ生きていけるとは思えないからね。そうですね。で、森で出会う7人の小人っていうのはもともと街中に住めなくなったちょっと危ない人たちだったんだって。話が全然違う。全く違う。小人どころかもうヤンキーよ。あ、そういうこと。そう、半グレ集団ですよ、7人。はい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 。で、まあ、ここで、まあ、白雪姫もやばいよね、うん、で、王子もやばいんだよ。え、何度も殺されそうになる白雪姫、はい、最後は毒リンゴを食べさせられて死んでしまう。まあ、死んでしまうんだよね。おー、うん、で、その時の年齢が10歳だったんだって。あー、うん、で、そこに王子がやってきて死んでる白雪姫を見て、はい、一目惚れ。で、生きてる時に見たわけじゃなくて、死んでる時に見てるからね、うん、
10歳の女の子見て一目惚れってやばい王子じゃないですか。いや、それはなかなかロリコンですね。そう、まあ王子が何歳か知らないからロリコンかどうか知らないけど、あ、なるほどなるほど、あの死体でもいいから結婚するっていうふうに言い放ってるんですよ。で、白雪姫を引き取るんだよね、死体をね。そう、うん、ちょっとおかしい感覚が、やばいっすね、うん、で、原作では王子はそもそも死体が好きな変人なんだって。そういう感じなんすか、猟奇愛を描いてる作品的な。怖っ。完全にまあやべえやつということで、はい、まあ、10歳の結婚相手に選ぶものの、うん、死体でもいいからと引き取るのはまあ完全にやばい人だった。まあそうですよね。そうそう。じゃあ毒リンゴを食べて死んだ白雪姫がどうやって復活したかって言ったら、さっきも言ったように、はい、まあ、王子様のキスで目を覚ますってすごいなんかメルヘンチックなね、うん、素敵なもうふわふわした世界ですよ。そうですよ。そうなんですけど、実際どうだったか、うん、もうこっからはね、本当にね、白雪姫のイメージをぶち壊してしまうかもしれないんで、うん、それが嫌な人はね、もうディズニー大好き、白雪姫大好きな人は今すぐチャンネル閉じてください、うん、いいですか、行きますよ、行きますよ。なんですか。映画などでは王子が白雪姫にキスをして目覚めてハッピーエンド、うん、しかし原作では当然そんなことになりません、うん、馬車で運んでる際に、うん、馬車が揺れて、はい、リンゴが喉から飛び出ます。あ、はいはいはい。それで目を覚ましちゃうんですね。偶然かい。そうそう、な、喉に詰まったものがバーって言って息を吹き返すみたいな、そんな感じ。あ、なるほどなるほどなるほど。そうそう、キスとかじゃないんですよね。はい、っていうことなんですよ。はい。でもね、そんな復活した白雪姫も、はい、言うたらもうたくさんもう恨みを持ってるわけですよ。まあ普通はね、何度も殺されそうになったりとかね、10歳にしてるわけでしょ。そうですね。で、まあ最後には毒リンゴでもう殺されかけた、まあ白雪姫なんだけど、うん、その恨みは相当なものだったんだって。うん、鉄で作った靴を真っ赤になるまで熱して、うん、それを女王に履かせて死ぬまで踊らせたとあります。どういうこと。はい、昔の拷問とかであったよね、鉄で作った ね、靴を履かせて熱々熱いって言って、なんかのた打ち回る姿を見て楽しむみたいな、それを10歳の子供がするっていう、実のお母さんに対して、ね、やばー。いくら恨みがあったとしても、ね、そういう復讐の仕方の発想っていうのがやっぱり最古なお母さんありきでこの子は存在してたのかなっていうね、やばい、思ってしまうね、ですね。つまり自分の娘に対して毒リンゴを盛る母も最高やし、死んだ白雪姫に対して結婚しようとで死体を引き取る王子も最高やし、結局自分のお母さんに鉄の靴をね履かして死ぬまでこう踊らせる白雪姫も最高なわけ。だつまり登場人物全員ヤバいやつなんですよ。いやーえぐいっすね。ちょっと数年前に本当は怖いグリム童話っていう本が流行ったんだけど、原作のね基準どこが違うかっていうのをなんか比較してた本がね、だあれをね今もう一回なんかみんなに紹介できるいい機会だなと思って。あ、なるほどなるほど。漫画とかアニメにも集中してやってるんだけど、うん、前回はピーターパンがすごい好評だったんで、うん、でもし今回はね高評価たくさんあったら、うん、本当は怖いグリム童話とか、うん、昔のお話の中から今のものとかけ離れて本当に怖い都市伝説を紹介していこうと思ってます、うん、なるほど、はい。まあ、グリム童話っていうのはこういう昔話みたいなやつのことですか。そうです、向こうの外国の昔話だよね、はいはい、なるほどなるほど。だから本当にこんなに原作と違うんすね。違うんですよ。いやディズニーって偉大だな。すごいね、キラキラして世界に変えてしまう、うん、これがディズニーの本当の魔法なのかもしれないですよね。おお、うまいこと言いましたね。ありがとうございます。本日のトリマダスコアは81。どうですか。やばい、やばい。881じゃなくて881、やばい。本日の鳥肌ポイントは、結局一番怖いのは原作改編。次回の声っきスタジオは何ですか。次回の声っきスタジオはですね、はい、まあ、ちょっとね撮影スケジュールの本来なかったんですが、はい、急遽ちょっと私一人でお話ししたいことがありますので、うん、はい、何でしょう。ぜひ皆さん見てください。今から楽しめるって方は今すぐチャンネル登録をしてみてくださいね、はい、よろしくお願いします。高評価も今すぐお願いいたします、はい、それでは See you。 はい、毎日投稿しますんで見てくださいね。バイ。